りょうた、よろしくね。レンタ、今日もよろしく。ゆうた、よろしくね。トゥス、トゥス、トゥス。我々が絵描き歌で描きましたイラストを使ったやつですけども、はい、出た、はい、なんとですね、マグカップに決定いたしました。あ、マグカップだ。そうなんです、マグカップで、サンプルが届いたら発表したいと思ってるんですけど、私ね、制作過程をちょっと実はちょっとだけ見させていただいて、おマジ、マグカップ の、ね、このレイアウトとかをこう見させていただいたんですけどね、絶対誰も欲しくないあれは。これはいらない。え、あのマグカップ持って銀座歩くんじゃないの？歩いた日には逮捕ですよ。銀座追放。こういう状態。あのマグカップに入れていいのは左右限定ですっていうぐらいのね、クオリティになってます。ぜひお楽しみにしていてください。よろしくお願いします。はい。6月27日土曜日、スーパービーバー 15th アニバーサリー、都会のラクダスピール自宅のラクダ、本日が12回目最終回です。うわー、ファイナルファイナルファイナル、うわー、ということで全部で12回もやってまいりました、はい、自宅のラクダも、はい、今回で最終回ということで、どうもありがとうございました。ということでですね、はい、柳澤さん、はい、どうしたんですか？どうしたもこうしたも最終回で罰ゲーム執行中です。はい、ということで、はいはい、前回ですね、はい、ゲームに勝てなかった、はい、敗北者である、はい、情けない男には、うん、正座でもしてろという名の罰ゲームでございましたので、地味だな、改めて、はい、1時間、こっからの1時間正座して、配信をしていただきます。よろしくお願いします。お願いします。柳澤さん、ちなみに、はい、これ下に何か引いてらっしゃるんですか？いや、え、あ、クッション挟んで、情けねえな。藤原さんだったらね、何回も罰ゲームやって、藤原さんだったらね、そんなクッション取ってたでしょう。情けねえよ。ちょっとこれね、やってみたんですよ、この床で。ちょっと一旦やってみてもらっていいですか？やってみたい。たどいよ。うん。いや、今すぐ無理。なんでだよ。今すぐ無理。そんなに？今すぐ無理。どこが痛い？どこが痛い？どこが？どこが？あの、膝もすねも、あの足首のところも全部が痛い。はい、ということで、1時間頑張ってください。頑張ってください。お願いします。ということで、はい、ちょっと戻しましたね。すぐ戻して。柳澤さんはこの後行けるところまで、はい、本当にきつかったら、あの、ギブアップと大きな声で叫んでください。わかりました。無情にも声が響くだけになるでしょう。ということでですね。先週話しました、はいはい、自宅のラクダグッズということでですね、絵描き歌のコーナーで我々が描いたイラストを使ったマグカップのサンプルができました。皆さん持ってますか？届きましたよ。持ってますよ。お、ほら、やばいね、このマグは。柳澤さん。はい。はい、ということで、届きました。ありがとうございます。開けてないから、それ開けてないから。それ住所見えるよ。爆弾でしょ、それもう爆弾。もう住所分かっちゃうよ。住所見えないように剥がしといて。ね、はい、ということで、この中には入ってるんですね、はい、コメント、コメントめっちゃ可愛いって書いてあるんだけど、マジ本当だよ。これ欲しいか、こんなの。これいらねえ。こんなの欲しいか、これ。ちょっとちゃんと見して。本気かよ。いや、これ前上杉さん、ちょっとプレゼンテーションしてください。うん、そうですね。まず、僕今これね、ハーブティー入れてるんですよ。はい、いいですね。いつもより味が違いますね、やっぱね。もう、すごい美味しく感じますよ。なんかやっぱ。味が変わる。味が変わる。藤原さん。うん。藤原さん、ちょっとプレゼンテーションしてください。はい、いや、これ、そうですね。すごい、白が綺麗。もう、いいですね。確かにね。確かに。はい、純白ですね。柳澤さん、ちょっとプレゼンしてください。はい、俺、今気づいたんですけど、うん、一応、アーシャとかの並びの順番、いつも我々大体並んでる順番になってる。本当だ。素晴らしいですね。なんかちょっとそここだわったんだっていう。ちょっとね、私も早く見たいです、これ。みんなさ、開けるだけだよ。早く見られたら嬉しいなと。でも開けれたの、今日。ということで、この中のマグカップにつきましては、はい、オフィシャルツイッター、見てみてください、うん。購入方法とかそこに出てるのかな、うん、なるほど。はい。ね、はい、ぜひぜひ、ね。ちょっと待って、ドライだよ。こんなにこう、胸を、貼って買ってくださいと言えないグッズは初めて。あ、でもあれらしいですよ、さっき聞いたんですけど、この後9時からもう予約始まるんでしょ、うん、なるほど。あ、そうだね。9時から予約ができる。1個評価したいのは、このグッズのサンプルまでも、はいはい、
出来上がりまではめちゃくちゃ早かったね。そうだね、確かに。言ってから。ここはね、評価したいところです。評価したいところでございます。はい、ぜひここも加味して、ご購入ください。はい、どうやって加味するの？恒例の近況トークでございます。はい、ちょっと今週我々バタバタしましたね。ちょっといろいろやってますね。ね、ようやくいろんなことがちょっとずつできるようになってきたなという感じがしました。うん、カウントダウン TV ライブライブに出たりとか、はい、あと、うん、オールナイトニッポンに私出たんですけど、メンバー皆さん協力してくれて、結局がスーパービーバーのラジオになったというのもありましたし、まだ実はちょっと言えないようなこともあったりなかったりしました。うん、たた激動の1週間でございましたけども、柳沢さんは、はい、マーベル作品を見るというノルマがございましたけど、まさか最終回だからといってサボってるわけじゃないと思います。そうでしょうね。見ました。さすがが一本です。おお、ドクター、ドクターストレンジ。お、ドクターストレンジ。あのね、結構見たんですよ俺マーベル作品ね。それここに来て新キャラってドクターストレンジ、しかも、うん、ここまでの流れ全く関係ねえのなドクターストレンジ。あ、そうなんだ。なんかね、まあ、お医者さんなんだけど、主人公がね、はい、お医者さんなんだけど、うん、あのドクターですからね。そう、不慮の事故でちょっとこう手先がね、ちょっと不自由になってしまって、その、うん、それを治したいって言ったら代わりに魔術を手に入れるっていう。どうして？いや、わかんないでしょ。どうして？けど、あのね、ちょっと俺は言っちゃダメだろ。どうして？けど、ここまでのここまでのマーベル以上に、なんかね、映像のクオリティがなんか、うん、マトリックス感ある。そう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 、なんかね、ま、街の動きとかがなんかすげえ変形してるね。そういう見みたいなね。そういう見応えはね、ありましたね。柳沢さん、あの人間臭い作品が好きだと言ってましたけど、はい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 、ドクターストレンジはどうでした？人間臭い、それで言うとマイティーソーと空気感近いですね。あ、なるほどね。あのいわゆるファンタジーが強い、うん、けどマイティーソーよりドクターストレンジの方が、現実世界とのリンクが多いので、うん、そういう意味ではまあ、映像の綺麗さも媚びで楽しめましたね、うん、ありがとうございます。こんな感じなんだよな、結局な、マーベルの話してもな、毎回来るもんだよな。コメントでもね、きっとマーベルが好きな方がたくさんいらっしゃるでしょう。はい、私の手元にありますこの iPad では、みんなもそうだけどコメントがしっかり見られるようになっております。私の手元にある台本ではちょっと台本を見ながら進行していくので、はい、にサボってるわけではないのでご了承くださいませ。ということで、はい、書き込んだら我々見られるようになってますので、いろいろ書き込んでみてください。柳沢さん、はいはい、タイトルコールいきましょうか。うん、いきますよ。はいよ。トゥイタメセッソはねたけど、はねたけど短かったな。え、何何て言ったの？いくよ。うん、今日これちょっとちゃんとやると俺顔出ちゃうからさ。ちゃんとやるって何？ちゃんとトゥイタメセッソいや、短いんだよ。短いよ。ツイッターメッセージトークです。声どうなってたんで大丈夫ですか、はいはい、ということで、こちらのコーナーでは事前にハッシュタグ自宅のラクダをつけてツイートしてくれたあなたのメッセージを紹介していこうじゃないかというコーナーでございます。はいはい、今回のメッセージテーマは2020年上半期個人的明るいニュースということで、うん、いいじゃないですか。いいです。もうだってね、いろいろ世知辛くて窮屈なこのご時世に、上半期に少しでもいいことがあったのかなというみんなの幸せを我々も少しでもいただこうじゃないかという粋なコーナーでございます。うん、どんどん紹介していこうじゃないかと思っております。はい、リコミ。リコミ。リコミ。同じ日に。同じ日に。マントヒの友達。同じ日。次がね、父と母だったの。完全に引っ張りましたね。同じ日に。はい、いきますよ。はい、父と母が何の打ち合わせもなく別々に買い物に行ったので、冷蔵庫に卵5パックと牛乳6パックとキャベツとレタスが2玉ずつ入っている時がありました。この日以降クラムチャウダーが毎日のように出てきました。はい、いいですね。これ柳沢さん、ちょっとどういう顔だったの？ちょっとあ、ごめん、ちょっと油断しました。油断すんなよ。油断すんなよ。心がここにいなかったでしょ。どういう顔だったの？聞いてください。いつもよりね、パソコンがちょっと距離遠いんですよ。はいはいはい、で、ここにこうね、今いただいたメッセージ出てるじゃないですか。はいはい、この距離だとちょっと見えなくて今こう、
いや、ブーは読んでくれてたじゃねえか。そうよ、耳で感じなさいよ。そうなんですけど、ラホンしかもね、割とハートウォーミングなね、はい、そうだよ、そう、クスッと笑えるような、うん、あの、あったかいニュースだったのかからさ、うん、柳沢さん、すごい顔してらっしゃったんで、そうだと思う、すいません、見つけましたもんね。ということで、はい、父と母が打ち合わせもなく買い物に行ったと、うん、なんだか懐かしいですね。私も父と母と一緒に住んでいた時期がありましたよ。はいはいはい。そうね。みんな実家ですね、はい、元々ね。少なからず皆さんね。ね、みんなそうだったけどね。うん、今はね、一人ぼっちなので、うん、はい、はい、私が買い物に行かない限り冷蔵庫は空っぽのままでございました。よろしくお願いします。なんか寂しくなるな、すごい。クラムチャウダーも誰も作ってくれません。よろしくお願いします。はい、悲しい話。はい。ということで、ありました？冷蔵庫ダブっちゃうみたいなのありました？でもそれやっぱ実家で暮らしてた時とかはそうなんじゃないの、やっぱ、ね、だそうだね、うん、なかなかあったよね、うん、ちょっと待ってね、うん、次のニュースがちょっと面白かったらそっち見ちゃったんだけど、オーケーオーケー、でもいいかな、うん、ハイク、ハイクさん、ハイク、はい、世界史の新任の先生が可愛い、うん、いいですね、最高ですね、わかる、わかる、若いやつでいいよ、ちょうどいいね、これちょうどいいよね、ちょうどいい、あ、いい、 あったね、そういうのあるよ、はい、ありました、藤原さん、なんかどこぞの先生が可愛いだのっていうようなこと、ありました、あのね、小学生の頃、俺ドラム始めた時に教えてくれた学校の先生ね、新任の先生だったけど、綺麗、うん、はいはい、な先生だったよ、綺麗だったね、うん、そう、お前小学生え、どうしたの、それきっかけでドラマ始めたってこと、うん、違うわ、違う、たまたまで、鼻の下伸ばしながらスティックを握っていた、綺麗だったからスケベな男だよ、スケベな、いや確かに綺麗だったね、うん、綺麗だったよね、うん、元気してるかね、元気してるかね、知らないよ、知らないよ、知らないよとそうだね、柳沢さんは同じ小学校だから、はい、藤原さんのそのエピソードも共感できる、そうそう、その流れで言うと、うん、中学校の時の保健の先生も、うん、あ、はいはいはい、なんかね、ちょっと、はすみちゃん、はすみちゃんね、はすみちゃん、あのちょっとね、なんか金髪に近い茶髪とかで、そう、いいのそれ、いや、わかんない、当時大丈夫だったんだけど、イケイケな感じでね、うん、だいぶね、多分ね、年齢も若かったんじゃないかな、若かったよね、で結構その俺らもそうやってちゃん付けで呼ぶぐらいラフな感じで、うん、結構ね、うん、人気あった、あの男女ともに人気あったと思う、いいね、うん、保健の先生なの、保健の先生、毎日怪我する。毎日怪我する。やめなさい。やめなさい。から本当に。毎日指一本ずつ折って。本当に心配されるから。危ないよ。危ないから本当に。絶対来ないでくださいって言われちゃうね。いいな、先生可愛いなんていうのはね、私経験ないですよ。ね、俺もないかもな。ないよね。だからやっぱね、年齢いってる先生多かったんで、僕の学校。だよね。まあまあまあ。先生可愛かったっていうのなかったな。いいな、羨ましいな。羨ましいな。でもあり得ることだよね、新任だもんね、そうだよね、まあ、そうだからそうだよね、大学卒業してすぐとかって、ね、俺たちよりも全然若い人が先生だから、そうですよ、そうですよ、いや、そうだよ、あら、あらおま、あらおま、まあ、30超えちゃったもんね、はい、次行ってみましょうはい、はるし、はるし、コンビニの店員さんに、あ、この間のポテトの人ですねと顔を覚えてもらったこと、どうしたの、何があったのねえ、何があったの、どうしたんだろう、ポテトの人って言われるまでには相当な徳を積まないとそこまでいけないと思うんだよね、もう4品5品ぐらい全部じゃがいも系のもの持ってたりとかしない限り絶対呼ばれないよね、だってホットスナックのポテトを1回買ったぐらいじゃそんな特徴にはなんないもんね、ありえないね、ええ、もう買い占めるとか、あ、そういうことしないと、あるだけのポテト買ってったとかね、そのホットスナックで、ちょっと知りたいよね、確かに何があったのかね、しかもこれはさ、嬉しかったことだと捉えているハルシも可愛いよね、確かに、そうだよ、確かにハートウォーミングだよね、これも、ね、いいね、個人的明るいニュースだからこれくらいのことってとってもいいよ、いや確かに、ね、まあね、確かに、ね、受けないからね、これ柳沢さんとか、うん、あの上杉さんは飲食店でアルバイトされてましたけど、はいはい、あだ名つけてるお客さんとかいましたか、うわうわうわ、いたかな、いない、じゃいたけど、なんかね、あんまりお伝えできないようなあだ名とかいっぱいありましたねあれはかわいそうだな、それはひどいね、うん、
ポテトの人はいませんでした？ポテトはね、ラーメン屋さんだったんでね、ポテトはなかったあ、じゃあ柳沢さんだ。いや、ポテトの人か。みんなポテトの人になっちゃうから。そうだね、大体ポテト。まあ、オニオンリングの人も。みんなハンバーガーの人と。オニオンリングの人もいたかもしれないけど。オニオンリングの人もいた。オニオンリングもね。うん、ちょっとクスッとしちゃいましたね、私は。あ、よかったです。はい、みかん。みかん。はい。1月にブラジル在住の小学生のいとこが来日し、5年ぶりに、再会できました。いとこが東京にはゴジラがいるんでしょというので新宿の映画館にいる巨大なゴジラを見せると大興奮。帰国した今も、うん、僕ゴジラを見たと言いふらしているそうです。いいですね。ハートウォーミング。ハートウォーミングですね。素敵。もう小学生の時だったら嬉しいだろうね。そうでしょうね。こういう感性をいつの間に失ってしまったのかね、我々は。そうだね、遠い昔の気がするね。ねえ、藤原さんも小学生の時があったわけでしょ。もちろんありましたよね。ね、不思議なこともあるもんですね。何が不思議なの？不思議じゃないじゃん。じゃあ次に行ってみたいと思います。はい、マリ。マリ。マリ。はい。私の家で同棲してた元恋人が置いていった私物を捨て切りました。気持ちもお部屋もすっきりです。ちょっと待った、マリ。もっと詳しくくれ。頑張った。俺も詳しく欲しいよ。何があった、うん、頑張ったよ。ちなみにあれだよね、気になるのはさ、最後まで何を残してたのか気になるよね。いや、本当だね。いや、本当だね。ね、ね、最後まで何かは残してたんでしょ。いや、そうだろうね。マリ。なんだろう。何でしょう。いいね。いいですね。これ、でもそっか。え、でもさ、なんつったらいいの、うん、こう、まあ、しっかりお話し合いの末さ、お別れした場合さ、うん、まあその元恋人さんもさ、荷物ってしっかり持っていきそうなもんだよね。うん、まあね。ちょっと置いていったってことはさ、なんかこう突発的な別れ的なことだったのかな。いや、そういうことなんじゃないでしょうか。説明な。そうだろうけど、家に置いてあるもん、多分そうじゃない？そ、あ、でもあれか、お洋服とか靴とかは持ってってたけど、歯ブラシ残ってるとか。いや、歯ブラシは多分捨てやすいよ。まあ、そうか。歯ブラシとか多分捨てやすいけど、だから洋服系って絶対持って帰れないから。そうだね、バーってね。きっとね。なん、どんだけ長いこと一緒に住んでたか分かんないけどさ、ずっと一緒にいたら服どんどん溜まってくと思うんだよね。ギターとかあったんじゃない？ギターとかさ。ギターはやばいね。ギター1本スッと置いてあったりしたんじゃないですか？いやー。エルビスのジャケみたいにしたよね、もう。もう、もうバーンだよね。いやいや、なんか、片や、ちょっとコメントね、デンジャラーズ N さんが、うん、私彼氏と別れた当日に PS4 売ってお金にしたって逆に超ドライ。いや、まあまあね。やべ、めっちゃ好きその話。いいね。ありますね。わあ、いいな。いや、これはちょっと深いこと聞きたいわ。気になるね、これね。ちょっとね、いいですね。まあ、何残ったんだろうな、最後まで。なんだろうな。でもやっぱあれじゃない、うん、写真とか。写真なんて置いてかないって。どうした？指輪とか。いや、置いてかないよ。置いてかないかな。だって置いてかないさ。あ、じゃあ、分かった分かった。置いてかないさ。はいはいはい。2人でちょっとご飯でも行って、ほろ酔い気分でちょっと寄って、うん、2人でと UFO キャッチャーで撮ったぬいぐるみ。ああ、その二人きりは確かにあるかもね。そんなに欲しいわけじゃないんだけど、なんとなくそのまま置きっぱなしだったぬいぐるみ。ああ、あるかもしれない。やだー。足痛いの。足痛いの。足痛いの、かわいそうに。プルプルしてるもん。なんで正座してるんですか？いや、罰ゲームです。そうですか。次行ってみたいと思います。はい、あっか。あっか。勇気出して男の子誘ってスポッチャ行ったこと、勝手にドキドキしちゃった。いいじゃないですか。いいで、男の子よりあのスポーツで勝っちゃったみたいな。ねえ、ボロまかししたんでしょうね。ボロまかししてプライドズタボロにしてやったみたいな、ね。いいなぁ。スリーポイント入れてた。スパスパ。赤は。これでも、ね、え？赤いくつなんだろう。赤いくつだろうね。うん。うん、女の子とスポーツした経験って俺ないかも。確かに。確かに、ね、あれはボーリングは？ボーリング、ね、うん、大人数とかはね。まあね、そうだよね。でもあれよね、スポッチャ行っ
で本気で負けたくないよね、まあ、スイッチ入っちゃいそうだよね、なんかね。ね、向こうがめちゃくちゃ強かったなんて結構びっくりしちゃうもんね。うん、確かに。もう本気だよ、本気。無言でしょ、会話なしで。もう無言でもうスパスパやり続けるね。うん、柳澤さんは、はい、スポーツしたことありますか？スポーツありますよ。何ですか、うん、その質問。でも俺実はスポッチャとか行ったことないんですよね。え、スポッチャとかって何？あ、なんかさ、あ、ラウンド1とかってスポッチャとはまた別？いや、ちょっと、まあ、別は別だろうけど、でもなんかスポーツ施設なんじゃないの？スポーツ複合アミューズメントパーク的な、うん、あれじゃないの？実はね、行ったことないんですよ。嘘？そうなの？都心にあんまないよね。まあまあ、確かに。となんかね、それそういえば行きたい行きたいと思って結局本当に行ったことないんですよ。行ったことないんだ。行ったことない。でもなんかいいなと思う、そういうところでデートって。これゆうちゃそうが書いてある、お酒飲みながらダーツって書いてあるけど、ちょっとチャラチャラしてますね。ちょっとチャラチャラしてますね。ピションなんつって、はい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 。あ、でも結構みんな、あ、楽しいよって言ってるよ。いや絶対楽しいよね。楽しいでしょ、うん、楽しい。まあやっぱあと、うん、うん、いや女の子と行ってみんなでスポーツしてるとき、うん、やっぱり男は絶対女の子の目線を気にしながらカッコつけると思うから。さあ、藤原さんと私と柳澤さんと上杉さんのまた分裂が始まりますね、はいはいはい、これは俺は柳を助けなきゃいけないの。そうよ、仲間だから。そう、仲間だからね。いや、あまよけな、雨とか降ってた方がいい。そう、いやだし、男対男の 2-2 とかでなんかこうやってるのを、あの女の子が見ててほしい、うん。あ、男対男を見ててほしい。あ、そうそうそう、それで、え、頑張れよ柳みたいな言われたい。女の子だってスポーツしたいんじゃないか。いや、まあそうだね。自分の欲求だけだな。見てて、見てて、今から見ててでしょ。この角度で見てて、この角度で。スポッチャ行きてー。スポッチャ行きたいということで、はい、ね、いつかみんなで行きましょう。そうですね。44。反抗期まっしぐらの受験生の息子、3歳のことから言い合いになり、うん、イライラしたのか壁にでっかい穴を開け上がりました。さすがに反省したのか、なぜか毎日自分のお弁当を自分で作ってくれるようになりました。中学生男子、可愛いもんです。めっちゃ反省してるやん。これはなんかあったんだろうね。そうだったかな。ね、抑えきれない衝動と物に当たる時期ありますからね。ね、うん、藤原さん、今でも物に当たりますけど。そうだね。当たるよ。見たまんまの人間ですからね。毎回当たってんじゃん、お前。そうだよ。ある意味ね、ある意味当たってますけど。イントロが始まるたんびに金物を思い切り叩く。スティック何本折ってきたか分かんない。そうだね。そのたんびに俺が藤原さん怒ってんのかなと思いながら、チラチラ後ろ見ながら歌ってね。違うから。分かってよ、さすがにそこは。サビ前なんてスネア連打とかすんじゃない。かわいそうに。そっちの方が。何、かわいそうだよ、スネアが。いや、穴開いちゃうんだよ、ね。お弁当作った方がいいよ。うん、そうだよ、うん。お弁当作った方がいいって。俺にお弁当作ってくれよ。反省で、反省でお弁当作った方がいい。誰も俺にクラムチャウダー作ってくんねえんだよ。よく覚えてんな、クラムチャウダー。はい、ということで、たくさん、はい、メッセージありがとうございました。ハッシュタグ自宅のラクダをつけてつぶえてくれてるんで、うちの、自宅のラクダチームが拾い上げやすいですね、うん、ちゃんとまとめて我々のもとにすべて届けてくれて、我々全部読んでますので、うん、どうもありがとうございました。ありがとうございます。ということで、以上ツイッターメッセージトークのコーナーでございました。さあ、続いてはこちらのコーナー行ってみたいと思います。藤原さん、よろしくお願いします。はい、あ、ちょっと待って、第3回お部屋で借り物競争。どっからタイトルだったんですか。ちょっと待って、ちょっと前から。ちょっと前からだった第3回です。はい、第3回、はい、もう3回目やってますよ。そうだね。ちなみに藤原さんは2回目なんじゃないですか。はい、そうです、失礼しました。僕は2回目ですね。あなたなんかサボってたでしょ。確かに。サボってるじゃないですよ、はい。だって配信にも出てなかったじゃないですか。お休みちょっといただいてたんです。はい、何してんだよ、いかがにしてくださいね。ということで、恒例のゲームコーナーでございます。進行は今回もこの方、オールナイトニッポンでもお世話になっております、放送作家の大竹さんです。大竹さん、大竹さん。
はい、どうもこんばんは。はい、こんばんは。いやー、マグカップ素敵ですね。本当に思ってますか？本当に思ってます？いや、欲しい。あれ、ちなみにおいくらなんですか、それって。柳沢さん、はい。お値段発表しちゃってくださいよ。お値段が、1200円です。安い。はい、2つ買えますじゃん。いや、本当に。本当に欲しいよ。いや、でも欲しくないですか？ 1 個ぐらいもね。まあ、ただ、1200円ですよ。開けろってだから1200円ですよ。開けられたよこの間ただやっぱこれがあるだけでこの自宅のラクダという期間があったことが証明になるよね。そうですね、そうですね、そうだね、これで銀座は歩けないけどね。じゃあどういう状況だよそれ。カップ持って歩かないから。あとさ、あとさ、しかもさ、やべえやつだ。しかもね、どうした？何？どうしたんだよ。足が痛い。今日間が悪いよ。足が痛いのか知らないけど。足が痛い。柳、朗報です。借り物競争だから立てるから。いや無理です。俺もうちょっと頑張って。もうちょっと頑張って。大竹さんお願いします。はい、じゃあスピーディーにしようか。借り物競争です。過去2回やってるんで、まあ知ってる人もいると思うんですけど。はい。改めてルールを説明します。はい、配信を見ている皆さんからですね、借りてくるもののお題をこれから募集します。チャットでね、書いてもらいます。はい、チャットでね。で、そのチャットで来たお題にぴったりのアイテムをスーパービバ4人がお部屋から探してくるというゲームでございまして、まあ、お題としては、例えば大きいものとかね、派手なものとか、ちょっと多少漠然とした方が面白いかなと思っておりますので。はい、ですね。具体的なものとない場合がありますからね。そんなお題を皆さんに書いていただければと思います。うん、で、どのものが一番良かったのか判定も番組をご覧の皆さんということでですね。あ、いいですね。はい、こちらもチャットの方で。はい、ちなみに前回、前々回と上杉さんは無類の強さを発揮しましたけど、そうね。もうでもないですよ、ネタが。今回は、3人で上杉さんちょっと勝ちに行かなきゃいけないなと。せやな。頑張りましょう。はい、じゃあそれでは早速お題の方をもう皆さん書いてもらってますか。チャットに書いてください。どうだ、ここね、見るんで。お願いします。どれがいいかな。これあれですかね、スピードとかも左右されるのかな。そんなことはないのかな。あ、まあそれの紙で見てる方が決めてもらえればね。速さと思ってきたらかっこいいじゃん。これにしようかな。かいい、俺動けねえって多分なんでなんでよ。いいですか。動けない。はい、はい、はい、たたけたえもんもんさん。たたけたえもんもんさん。お題かと思ったよ。お題は渋いもの。渋いもの。それでは借り物競争スタート。あー、うわ、あー、マジ？待て、立てんのか俺。おお。マジで。くぅ、リーダー早くないちょっと。見つけたよ。早いですが、まだ3人、あ、藤原くんも帰ってきましたね。いやー、これむずいね。早いですね。マジでねえわ、マジでねえ。お題は渋いもの。お、柳沢くんも。マジでねえわ。じゃあないってことで、正座でいいですか。正座で。ダメです、ダメです。あれ持ってきました、渋谷さんも。持ってきましたよ。あ、ですか。はい、じゃあ皆さん持ってきたというところで、はい。どうしようかな。じゃあ一人ずついきますか。はい。じゃあ一番早かったリーダーがいきますか。はい。早く来た順から、じゃあリーダーお願いします。これですね。渋いな。渋いな、それ。渋いな。京都でライブしに行った時にフラッと立ち寄ったなんか家具屋さんで買ったなんか。なんでそんなに強いの。なんであんだよ、そんなの。すごいな。なんであるんだよ。渋い。すげえ渋いな。渋いですね。これ渋いですね。渋いな。じゃあ2番目に持ってきた藤原くん行ってみましょうか。はい。文福茶釜の灰皿。おー、渋いね。渋いね。渋いね。いいですね。はい。じゃあ星座の柳沢くんは。いや、俺ちょっと全然思いつかなくて、あの、このギターやっぱり渋くないですか。そうだね。いや、柳だったら立ち上がらなくてよかったよね。うん、なんでそういうこと言うんだ。立ち上がらなくてよかったね。うん。なんでそういうこと言うんだ。
これです。罰ゲームですから。渋いギターと。渋いギター。さあ、そしてボーカル、ね、渋谷さんどうでしょうか。はい、ボーカルですからね、渋いもん持ってますよ。どういうことだ。こちらですね。はい。見えねえ。なんすかそれ。これね、青汁ですね。なるほど。はい。確かに渋い。青汁ですよ。まあ、確かに渋いな、はい。よろしくお願いします。ということで、誰のアイテムが一番渋かったのか、一番渋いものを持ってきたと思ったメンバーの名前をチャットの方に書いてください。どうぞ。さあ来い。いやまあ俺はな。早いな。早い、うん。リーダーですか？これはもう上杉が多いですね。さすがリーダー、はい、じゃあリーダーに1ポイントでーす。やられたぜ本当に。ですね、どうやったら勝てるんだよ。じゃあこんな感じで引き続き、はい、続いてのお題を皆さんチャットの方に書き込んでください。お願いします。あー来い。なんだなんだ。ちょっと次はできればこの部屋の中で探せるものがいいな。いやだけどだって歩いた方がいいんじゃないの。いやだってまた戻るんだよ。まあまあでもちょっとはさ伸ばしたりした方がいいんだからさ。いやまあ確かにすごいよすごい、うん、これいきますか、はい、ミノチーさん。ミノチーさん、はい、お題かわいいもの。かわいいものね、まあ、いろんなねかわいい観点があると思いますが。かわいい観点ありますね。いろんなね、いろんな多分プレゼンの方で皆さん、はい、頑張ってください。これはわかりました、ね、オッケー。借り物競争スタート。痛い。うるさいな。はい、じゃあ今誰もね、誰もいないとコメントで読みながら行きましょうか。リーダー強すぎ野田宇太郎さん、千葉さんもリーダー強いなと。なんでね、千葉優子さんはやらなきゃ頑張と。またリーダー1じゃないですか。俺多分この部屋にあんだろうね。圧倒的な強さ。頑張れ柳っていう声もね、たくさん寄せられている間にも4人が戻ってきましたと。じゃあ、まあ、リーダー多分強いと思うんで。そうですね。リーダー最後にして、はい、じゃあ柳沢くんからやってみますか。いいですか、はい、このね、どう可愛いかのプレゼンも大事ですからね。はい、はい、私が持ってきた可愛いものはですね、じゃがいもです。面白いな。あのなんかわかんないけど、あの買ったじゃがいもの中にこんなじゃがいもあるって言ってた。可愛いね。可愛くないですか。うん、じゃがいもです。うん、はい、これ来たんちゃう。ちっちゃなじゃがいも、かわいいわ。ちっちゃいよね。うん、ちっちゃいよね。はい、じゃあ藤原さんいきますか。僕、はい、はい、僕はね、スヌーピーミュージアムで買ったスヌーピー。おーあーじわっとくるな。かわいいでしょ。かわいいくないと言い、ね、もう言えない状態ですね。かわいい。かわいいでしょ。はい、確かにかわいい。じゃあ、はい、渋谷さんいきましょうか。ちょっとね、これ一人じゃ勝てないと思いまして。ほう。俺はちょっとね、今日柳と一緒にね、勝ちを狙いに行きたいなと思って。どういうこと、どういうこと。はい、持ってきたものがたまたまですね、ピーラーだったんですよね。はい、歯でも剥きませんか柳沢さんの。こいつこのじゃがいも、これ剥いたらなくなっちゃうかもしれない。白い方が可愛いんじゃないですか、そのじゃがいも。はい、ピーラー持ってきました。色が可愛いね。ピーラーって違和感だね。10年間一人暮らしして一度も使ってない可愛いピーラーでございます。一度も使ってないの。一度も使ってません。可愛いですから。はい、よろしくお願いします。はい、はい、あ、そしてディフェンディングチャンピオンリーダー。さあ、壊れた。いや、これですね。これね、あ、壁から吊るしてあるんだけど、これ魚なんですけど、木で。これ何かっていうとね、これ鍋敷なんですよ。これだから必要な時にこれをテーブルの上に引いて、上にグラタン乗せたりとか。可愛くないですかこれ。可愛い。これをやだ、これを壁にかけといて、常にこう魚が釣れてる状態のような感じで壁にこうかけて。可愛いじゃないですか。おしゃれ。料理ができた時にこれをテーブルの上に引くと。
なんてこった。おしゃれ。はい、じゃあ、あの芋、これの芋使ってなんか美味しいもの作りますか。あ、じゃあ皮むいてください、これで。グラタン、グラタンにしましょう、それ。皮むいてください、これで。俺これ何もないじゃん、もう。仲間にやりたい。はい、じゃあ出揃ったところで、誰のものが一番可愛かったのか。え、これ来るだろ、これ俺来るだろ。ここで名前を書いてください、お願いします。柳の可愛いな。さあ、このじゃがいも、見てよ、このじゃがいも。ピーラー来ないかな、ピーラー。柳とリーダーかな。ピーラーとゼロ票かもしれないですね。ピーラーゼロ票ですか。いや、絶対俺だろ。柳さんくんだ、柳さんくんですね。じゃがいも、じゃがいも。沢くんに1ポイントです。なんだよ、強いな。さあ、柳のでもあれですよね、俺のピーラーがあったから勝てたんでしょ。そうですね、合わせようですね。関係ないわ、関係ないです。関係ないです。さあ、じゃあ続いてのお題を募集したいと思います。皆さん、お題の方お願いします。次こそ分かってやるんだ。やべえ、なんか俺星座慣れてきたかも。かっこいい。おお、かっこいい。覚醒してきた。覚醒してきた。本気でしびれた時ってでもそうなんない？なのかな。もう分かってないのかな、俺。そう、多分もう感覚ないんだよ。マヒってんじゃない。分かっ、あ、めっちゃ来てる、めっちゃ来てる。どれがいいですかね。これ言いましょうか。M 賞さんかな。 M 賞さん、テンション上げ上げなもの。テンション、これがあればテンション上がるとか、まあ、そのもの自体がテンション上げ上げに見えるとかですかね。嘘でしょ、これむずいな。嘘でしょ。お題変えますか。いやいやいや、行ってますか。行くしかないでしょ。借り物競争スタート。うおー、くわ、やっぱ痛い。さあ、また4人がいなくなってしまいましたが、コメントではね、ブーヤン頑張って、伏せさんとかね、ゆうちゃんとテンション上げ上げ、たしちさんは楽しいとかね書いてくれていますが、なかなか戻ってこない、かなり不安な今状況でございますが、中村さんが見逃しちゃいましたね。大渋谷君戻りました。安心しました、よかったです。さあ、そうね、大竹さん一人つなぎは任せておけないと思って。そうでしょう、大素人が喋ってましたから。パニックでしたよ。冷蔵庫はキッパだったわ、俺今。さあ冷蔵庫開けっぱの柳沢さんからじゃいきますか。あ、俺からですか。はい、ちょっと待ってください。さっきね、勝ちましたから。テンション、はい、テンション上げ上げなものです。これは何ですか、一体。あの、わかりますか。ちょっとわかんないです、はい、めっちゃテンション高く見えませんか。説明してもらっていいですか。やっぱり真上に上がってるものってテンション高いと思うんですわ。聞こえてますか。葉っぱですね、はい、葉っぱ、はい、テンション、はいはい、ネギですか、ネギですか、それ、はい、ネギですか。ちょっとわかんないですね。なんかその、はい、かわいいなって思ったんですけど、結局これが何なのかよくわかんないんですよ、うん、俺も。さあ、不思議な時間が流れました。聞こえてますか。聞こえてる、聞こえてる、聞こえてる、みんな反応ですね。はい、はいはい、じゃあ、渋谷さんいきますか。はい、まあ、柳沢さんの、はい、その植物をですね、はい、見てるだけでもテンション上がるとは思うんですけども、こちらですね、あの、実は粉末にした方が飲みやすいんじゃないかと思って粉末にしてみました。やめろ、はい、やめろ、はい、いやテンションが上がるんじゃないかと思ってね。やめなさい。粉末にして持ってきました。よろしくお願いします。以上です。はい、以上です。以上でした。じゃあリーダー、以上リーダーね、はい、次。私はですね、やっぱテンション上がるって言ったら甘いものとバナナですね。なるほど。ちょっと、今回みんな弱めだぞ。今回弱めだね。弱めだな。みんなあんまり火ついてないぞ、やばいぞ。まずいぞこれ。さあ、じゃあ最後、なんとかしてください。助けてくれ。平野さんがやってくれる。多分助けてくれ。頼むだ。ね、どうにかしてくれ。さくらんぼ。言い方でなんとかしましょう、言い方でね。めっちゃテンション。さくらんぼは嬉しくないですか。めっちゃテンション。
ねえ、めっちゃテンションさくらんぼ。そうね、旬だしね。そうね、今スーパーからありますからね。そう、そうなのよ、さくらんぼ。一個食べてみたら。いただきます。うわうわ甘い、おいしい、めっちゃテンション上がるわ。じゃあ誰が一番良かったのか。チャットの方に名前お願いします。これは一人勝ちかな。これはね、強かったかもしれない。一人勝ちかな。もうね、お、絵柄でも皆さん書いておりますね。さくらんぼから。じゃあ藤原くん1ポイントです。ありがとうございます。いいね、やられた。瞬発力も良かった。まだまだやりますよこれ。ちなみに、まだやる、さまだやります。まだ時間があるんです。はい、はい、あ、俺までって何、ごめんなさい、俺までって何。渋谷さんまだ0ポイントです、唯一。俺が勝つまでやってくれるってことですか。ちょっと頑張ってもらっていいですか。あ、じゃあもう次で終わらせましょう。じゃあ次渋谷さんが勝ちそうなね、チャットのお題なんかを頼みますよ。いい、さあどうだどうだ。チャットでね、じゃあ皆さんお題の方お願いします。俺を勝たしてくださいよ。俺が勝ちたいんだ。お題が今来ていますが、あ、これにしようかな。これはいい、簡単そうですね。さくやさん、涼しげなもの。涼しげなもの。いやいやいや、嘘でしょ。あるでしょ。涼しげなもの。じゃあお題変えますか。いや、なんか負けた気はするよね。やってみますか。それか2個、いや2個、お題2個でいけますか。お題2個しますか。じゃあそうすか、お題2個、2つでいきましょうか。どっちかでいいですよ。どっちかでもどっちでもいい、どっちもでもいいです。はい、じゃあ涼しげなものと、これ結構ね、お題がなかなか簡単の方がいいですよね。怖いね、涼しげでしょ。そうね、涼しげ、俺浮かんだ。嘘でしょ。マジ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 だよ。怖いよ、どういうテンションなんだよ。足いってんだよ。じゃあこれいきますか。はい、はい、よしさん。はい、よしさん。かわいいシャツ。かわいいシャツ。いいシャツでも、シャツでも。ブーヤン、勝ちに行くんだ。涼しげなもの、おわ、かわいいシャツ。オッケー。どっちもでもいいですね、別にね。オッケーです。じゃあ、借り物競争スタート。よし。いやー、痛い。終わったな、これ。逆にむずいっす。確かに。さあ、また借り物やらかしまったのでチャットを読んでいきたいと思います。ユッケさん、ブーヤン強そう。 RK さん、柳さんのプレッシャーわらわらと。そうっすね、竹井にはヒロポーンと。皆さんね、今一生懸命探してると思いますが、大竹さん頑張っている人もいる。頑張っております。伝わるでしょうか、この頑張りね。今ね、伝わってると思いますが。あら、はいはい、お、来ました。いやー、藤沢さんと藤沢さん帰ってまいりました。むずいわ。もうね、これは俺勝ったと言えるでしょう。お、さっきね、途中の方でもう分かったと。あ、もうね、いや、たまたまね、実は今日ちょっとね、涼しげなものをゲットしたんですよ。さすが、季節柄ですからね。季節柄ですね。リーダーも帰ってまいりました。ほら、ね、渋谷さん悩んでますよ、これ。渋谷さんは悩んでます。渋谷さん抜きで今やっちゃいますか。いや、かわいそうです。渋谷さん抜きでちょっとやってて、渋谷さん抜きでやってて。マジで。じゃあ、行きましょうか。ちなみに2つ持ってた方いらっしゃいますか。ああ、2つ持ってきましたよ。おお、すがだな。じゃあリーダーからいきますか。はい、しかもこれはなんか2つでいい感じですね。涼しげなシャツとそうめんですね。なるほど。ああ、はい、イボの糸です。いいですね、はい、そうめんだったりイボの糸。はい、色合いもなんかね、いい感じの色合いですが、でもね、こんぐらいしかね、こんぐらいしかないっすわ。あれ、うん、あるのすごいですね、この短時間で。さすがですね。じゃあ自信のある柳澤君残して、じゃあ次藤原君いきましょうか。はい、これ体調悪かった時に大量買いしたあの熱サマーシート。大丈夫ですか。めっちゃ余ってる。余ってよかったね。余ってるって、はい、余ってるってよかったこと、いいことです、ね。涼しげなものですからね、お題としては。はい、はい、めっちゃ気持ちいいです。はい、全然姿は見えないですが、柳澤さんいきましょうか。はい、私はですね、これです。
チューペット。おー。あれいまいち。いやいや、まあまあまあわかるな。まあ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 わかる。なんか俺今年初めて目に入って、別に毎年買ってるわけではないんだけど、なんか思わず買っちゃった。凍ってんの？まだだから凍ってない。今冷凍庫に入れてたけど。あ、じゃあ涼しくないじゃん。確かに。でもね、でもね。凍ってたよな、ちょっと。冷たいね。ぬるいじゃん、ぬるいじゃん、それ。いや、冷たい。冷凍庫入ってたから冷たい。ぬるしげなもんね。こっちの方が冷たい。ちょっと待って、やったら本気のやついる。いやいや、ちょっと待って、待って。どうしても勝ちたいやつ。全部持ってきただけじゃん、それ。もう、衣装を。さあ、帰ってきました。俺に勝たせてくれ。ちなみに、お題はどっちですかね。渋さん、お題の方は涼しげなものですか。かわいいシャツ。かわいいシャツの方で。俺に勝たせてくれ。これは一枚何枚か見せながらいきますか。もう面白いものも何も思い浮かばなくてただ全部持ってきたただ全部ライブのシャツを持ってきただけなんです。ごめんなさい。どこに命かけてんだよすいません。何も思い浮かばなかったので、もうね、あらかたシャツを持ってきましたよ。すげえなんだ。やっぱりなんか1枚ぐらい見ましょうかね。じゃあ、あのみんなが好きな、あのメンバーもみんなが好きなこのシャツですね。まあ、あのメンバーはみんなが好きです。あの袖がすぼまってるからみんな。それね。幼稚園児のやつ。袖がまさかのこんなすぼまってる、ね。これみんな好きなこのシャツですね。マジでやばいよね、これ。出た出た。このシャツはみんな好きですよ。あ、かわいいね。ね、これかわいいよ。かわいいね。かわいいか。こんなもう袖通したらだってこんなになっちゃうんだから。うん、かわいいでしょ。こんななっちゃう。かわいい、うん、はい、よろしくお願いします。かわいいシャツだね。さあさあ、はい、じゃあ誰が一番良かったのか、チャットの方に名前を書いてください。お願いします。いや、これブーヤンになってるな。これはね、やっぱりブーヤンかわいい。あのね、本当にこれ困るね。何にも思い浮かばない時って面白くもなければ、ね、あ、ブーヤン、ブーヤン、そうすね、渋谷くんですね。これはブーヤン、並びました。渋谷さん1ポイントです。ありがとうございます。いや、お見事でございます。しちゃうかな。やっぱ頑張るっていいね。うん、頑張るっていいことですよ。来てるし、もしくはやばい、かわいいな。じゃあですね、そろそろお時間なんですが、はい、まあ、ちょうど皆さんね、はい、1ポイントずつ並んだので、はいはいはい、もう一個ね、プレゼントなんかをね、最終回なんで、見てる方にあったらいいななんところで、うん、ちょっとね、事前になんかプレゼントの話を皆さんもしたと思うんですけども、はいはい、せっかくなんで、借り物競争のお題でですね、はい、私物プレゼントしてもいいものっていうお題目だから僕が言うんで、ガで、その持ってきたものを、実際に見てる方に抽選でプレゼントとかどうかなと思うんですが、いいですね、もうね。いいですよ、やりましょう。もちろんね、今日ヒット出してないんですから。そうですね、これで誰がいいのを持ってくるかってところでね。そうですよ。じゃあですね、いきましょうか。お題、はい、自宅のラクダの視聴者にプレゼントしたい私物、スタート。さあ行ってくるぜ。持ってきてなかったんだ、俺、そういえば。いってー。さあ、渋谷さん、動かないと。シャツを上げる気なのかな、これは。そんなことはないと思いますけども。そんなことはないと思うんですが。死ぬ。それはダメじゃないですか。ねえ、やろう、まだわかんないか。割と、違う、最初の段階でのネタバラシは地獄でしょ、もう。どのシャツかね、わかんないです。そうですよ、どのシャツかわかんないん、ね、たくさん持ってきてたんでね、渋谷さん。あ、こんな持ってきてんの。そう、どれどうまで言ってない。全部だと思うんですけども。おー、何と言ってないんだ。そんなね、演者殺しのことを言ったらね。でもそのシャツはね、嬉しいと思いますから。びっくりしちゃったわ、びっくりした。さあさあさあ、うん、リーダーも見えてる気がしますが、うん、行きましょうかね、戻ってきました。はい、はい、じゃあ、まあ、まだわかんないんで、うん、誰から行きますか。誰のから見たいですか。藤原君から行きますか。はい、なんとなく、はい、藤原さん、私物プレゼントの、アイテム何でしょうか。ライブで着てるノイド T。 うわーい。あー、どうですか皆さん、ちゃんと洗ったんですか。洗い目だろ。ちゃんと洗ったんですか。グーです。じゃあグーですってことで、はい、次リーダー行きましょうかね。
そうっすね。なんかどうしようかなって迷ったんですけど、全然やらないから任天堂 3DS とかあげます。やばいんだけど、すげえな。すげえな。すごいの来ちゃいましたね。全然使ってないから、あのポケモンとモンスターハンターのカセットも一緒にあげるよ。やばいんだけど。要は上杉のデータが入ってるってこと？あ、確かに俺のデータ入ってるわ。すごいじゃん。続きからプレイできるの？うん、もうね、あのね、クリアしてないから。俺の代わりにクリアしてくれませんか？これやばいね、うん、素晴らしい。素晴らしいですね。やばいね。じゃあ次、柳沢君行きます。はい、私はですね、あの以前この借り物競争でお気に入りのトップスを持ってこいみたいなのあったの。はいはいはい、はい、ありましたね。あの時に見せたので、せっかく最終回だからつながりということで、このよろしくパーカーにしようかなって。もうあげちゃうんだ。よろしくあげちゃうか。ちょっと季節的にはちょっと今からだと暑いけど、とはいえなんかちょっと、はい、この自宅のラクダ内で見せたんで、はい、そうだね、確かにね、はい、このよろしくパーカーにします。はいはい、そしていいですね。はい、一切動かなかった渋谷さん。そうだよ、何だか分かんないでしょ。何かも分からないんで、一応教えてもらっていいですか？驚かないでくださいね。はい、ライブで着てたシャツあげます。おお、おどのシャツかですよね。どのシャツこれしかないんだ。これじゃない、やっぱデスだけシャツ。はいはい、え、結構ね、気に入ってたんだよね、これね。やばい、それあげちゃうの？いや、本当はね、これも考えてたの。あ、それも上にあったから。で、これはよく、これよく着てたんだよ。はい、よく着てます、ね、で、これよく着てたのと、どっちがいいかな、袖すぼまってんのと。いや、両方でしょ、渋谷さん。これはね、皆さん両方じゃないですか？両方ですか？けどあれですよ、皆さんあの欲しいって言ってくださってますけど、うん、あのこれ多分ブーヤンじゃないと似合わないからね、これ。いや、そんなことないよ。あの普通に着るんであればこっちの方がまだ着やすいかな。嘘だろ、ね、だってこっちすぼまってんだからさ、あんた。いやいやいや、どっちも難しいだろう。じゃあ届いてからの楽しみにしようか。そうっすね。そうだね。どっちが来たかは。うん、あ、やばいね。シャツということでね。シャツあげますよ。はい、素晴らしいプレゼントは、詳しくは、うん、この後多分ビーバーのオフィシャルツイッターの方にね、応募方法とか、はい、いると思うんで、そちらでご確認くださいっていうのを渋谷君が言うはずでしたね。そうですね。私の台本上にありましたので ね。読んじゃいましたね。はい、じゃあ、大竹さん、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。失礼します。大竹さん、ありがとうございました。はい、失礼します。はい、ということで、はい、あっという間にエンディングのお時間でございます。ね、スーパービーバービーフィスアニバーサリー、都会のラクダスペシャル、自宅のラクダ、本日が最終回、はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。ということで、本日の振り返りといいますか、過去12回の振り返りになるわけですけども、うん、楽しかったですね。いや、楽しかったね。はい、思えばね、最初は柳沢さんと私2人で始まった第1回目、はい、そして上杉さんが復活した第2回目、そして4人がようやく揃った第3回目から本日の12回に至るまでをね、お付き合いいただいたわけですけど、本当にどうもありがとうございました。ありがとうございました。なんか覚えてることありますか？思い出に残ってることがありますか？いやー、まあでもあれだね、なんか少しずつこのさ、なんつうの、自宅からの配信っていうのも回を追うごとに慣れてきた感じあったけど、あ、そうだね、あのまず第1回目のブーヤンと俺2人でやったやつ、うん、あのね、まあその大事な発表があったっていうのももちろんあるけど、うん、あのね、すっごい緊張したのよ。すっごい緊張したね。すっごい緊張して、そしたら次2回目でリーダー入ってきたでしょ、うん、はい、あの時リーダーもめちゃくちゃ緊張する。いや、みんな緊張してたよね。そうだね、みんな緊張してたね、うん、あれなんかやっぱ初めてだったのがね、うん、よかったっすね。はいはい、はい、うん、ありましたね、うん、藤原さんは、はい、いかがですか？最終参加ですけど。最終参加、いや、けどなんかすごいたくさん やったんだね。もう12、そうだね、ね、12回だからね、うん、うん、いや、だから、3ヶ月ぐらいやった、3ヶ月ぐらいやってんのか。3ヶ月ぐらいやったってことだね、うん、すごいね、そう考えると。そうだね、けどめっちゃ面白いし、うん、ね、またなんかの機会でぜひね、やれたらいいよねって。そうだね、うん、あのもう、我々がこの1週間でも、ちょっとまだ言えないこともありますけども、うん、あったように、そうだね、いろいろ
ろ外に向けて動けたりとか表に立ってこうあなたの前に姿を現せる機会が増えてきたので、うん、まあ、とりあえず今回は一旦この定期的な配信は最終回にしようということでございます、はい、またすごくこうやって楽しかったしコメントもこうやって見られるとね、そうだね、そうだね、繋がれてる感じが、自分たちも実感しましたので、うん、何か大事なタイミングとかね、今回もあのリリースの時とかにふっとやったことがあったじゃん、特別編っていうさ、ああいうようなことは今後もちょくちょくやれたらいいなと思ってますので、そうだね、その時はまた、自宅の楽だという形でお送りできたらいいなと思っております、ね、はい、はい、別に寂しくないんですよ、だからそう、ね、寂しくなんかない、今ね、コメント見てたんだけど、うん、すげえ嬉しいの見つけて、多いよ、この自宅のラクダからファンになりましたっていう方がいらっしゃる、あ、いいですねマジ、いやだからきっとなんかこういうので、うん、あとね俺他のなんかツイッターとかでも見てたんだけど、あの、うん、スーパービーは知ってたけどこの、うん、自宅のラクダでメンバーのこの住みたいのを知れてなんか一気に親近感湧いて好きになりましたみたいなのを見つけたりしたので、おお、ありがたいですね、うん、なんかそれ嬉しいなと思いましたね、ありがたいわ、ありがたい、まあなかなかこうやって、まあ、メンバー4人でこうやってバーって喋ったりとかっていうのは、まあラジオではもちろんあったけど姿を見せてっていうのは今までやったことがなかったから、そうだね、まあこういう自分たちのパーソナルな部分に触れてもらえるっていうのも一個ねあってもいいかなっていうのはちょっと思えた、うん、きっかけになりましたんで、そうだね、うん、ね、本当にこの3ヶ月間どうもありがとうございました、ありがとうございます、ということで、最後になりましたけども柳沢さん、ビシッと立って最後はね、はい、ビシッとビシッとパッと立ち上がって、はい、柳沢さんのありがとうございましたで締めたいと思いますんで、マジで言ってんの、いいですね、もうあの迷いとか感じられたらすごく嫌なので、うん、スッと立ってね、パッパッて立って、ね、あのまっすぐ立って最後お辞儀して、うん、そのまま終わるみたいなね、そういう終わり方にしたいですね、うん、あ、マジで言ってんの、はい、勢いよく OK、行くよ、あ、行くときはもうあの見てくださるね方がたくさんいらっしゃいますので、はい、行きますよって言ってパッパッパぐらいで行けたりですね、はい、じゃあ、はい、行きますよ、はい、せーの言うとんな音が聞こえたらな放送事故で、はい、ということで柳沢さんは早く聞かませんけど、ありがとうございました、ノートでしょ、バイバイ、バイバイ、バイバイ。